皆様おはようございます。こんにちは、こんばんは。スタジオみかん所属の放牧系 VTuber 羊が裏で何かしら作業をしていきます。グッドモーニング、グッドアフタヌーン&グッドエブニングエブリワン。VTuber 羊アグラザビロンギングトゥスタジオみかん。I'll be doing some work behind the scenes ということで、ちょっと水分補給を。ハロー、江戸川さん、ウェルカムハロー。ウェルカムハロー。いや、二人きりやね。二人きりだね。ちょっと風邪ひいた。ちょっと風邪ひいた感じがする。ワーク配信ですか？人が来れば、ガーティックフォンするけど。人が集まればね。人が集まったらガーティックフォン。消えました。別に気にしないけど今日はそれでしたっけ？江戸川さん、ディスコードのさ、ところにさ、よいしょ。予定を入れてくださいな。予定を入れてくださいな。人が集まりそうだったらガーティックフォンで遊びます。それまではちょっと作業しようかな。何開けるここ。ディスコードのチャンネル開けるかな。ガーティックフォンの予定表だよ。わかりました。暑そうだね。今日暑いのかな。ちゃんと水分補給するんだよ。水分補給大事だよ。よいしょ。ちょっと明日までに書かなきゃいけないものがあるから、それちょっと先に対処したい。ガサガサ。開けます。大丈夫です。問題ない。書いてくれた？書いてね。パチパチ。もふもふ。書いてね。参加できる日を書いてね。よいしょ。
ちょっとあんまり喉の調子良くないからトローチダメよ。そういえばディスコードの皆さんは配信知らせを送ることもできるけど、配信知らせを送ることできるけど、ノートフィクション違う。ノートノティフィケーション。だが羊さんそうやりたいかな、知らない？そうなの？どうやって？ちょっと待ってトローチ、ディスコードの皆さんに配信のお知らせどうやるの？どうやるんだろう。やり方がわからない。おう、アットエブリワンつければいいの？やってみる。おー、これでシェアすればいいってことかな。それはみんなあ、これでいい。ノティフィケーション共有、待って、通知、ハローハロー、ユノスさん、ハローハロー、いらっしゃい。そうそう、できたらしい。恋しっぽめ、雨宿り、まるちゃんいらっしゃい。ユノスさん、ハロー、羊、パイナップルさん、ウェルカム、ハロー、エドガガー。パイナップル。エブリワン、ハロー。ユノスさん、パイナップルさん、ウェルカム、ハロー。ちょっといろいろガサガサしてるけど申し訳ないです。にゃん。で、ハロー、エドカカ、パイナポさん、ハロー、まるちゃん、ハロー。面白くない。私は面白くない。どうしようかな。書類をね、ちょっと書かなきゃいけない。まるちゃん。恋しっぽめ、ふみさんいらっしゃいませ。ウェルカム、ハロー。羊さんのバッグ、イエス。ちょっと、いろいろ取り出した、今。いろいろと。ふみさん、こんにちは。いらっしゃいませ。ちょっと書類をね、書かなきゃいけないのでね。何人が集まったらガティックフォンしたいんだけど。ふ
ふみさん、ハローハロー。皆さんもこんしぶです。エブリワンハロー。何よくわかりません。よくわかりませんので、これは、明日結構。皆さんお元気ですか？ハブアリトルコールド。午前中めっちゃ暑くても疲れた。配達業は気候に左右されるのだ。ふみさん、今日すごい暑いみたいなのでね、お気をつけくださいね。倒れないようにね。こんしぽめ、雨宿り。ご出身者いらっしゃいませ。ウェルカムハロー。I have a headache。ゆのすさん。私も少し頭痛い。ご出身者。午前12時40分です。後で寝ます。パイナップルさん。ベリーアーリーだよ。ガティックフォンできない。まあそもそも緑じゃないからな。もしかして冷房つけてないからなのかな。それはそれあると思うよ。つけて。でもね、今日気圧悪いよ。気圧変動結構激しいと思う。昨日見た感じ。ディスコに乗せたお花が羊ちゃんっぽくてニコニコしてる。淡い薄ピンクのやつね。かわいいお花だね。お名前なんて言うんだろう。ゆのささん。I hope it heals? ヘルス違う。Google 先生。治るといいなって。パイナップルさんが。ハローパイナップルさん。ふみんさんのお花の写真とても素敵でした。ふみんさんのお花で癒されて、ゆのすさんの景色で癒されて、素敵でした。素敵な一日の終わりを迎えました。ハロハロめ、ハロまるちゃん、ハロ。サンクスパイナップル。30度超えてるけどつけなくてもなんとかなるかなと思ってそのままにしてた。ならないよ。もうね、しっかりつけなさい。エアコンをつけてる間の金額と入院費は比にならないくらい差があるから、体大事にね。なんて名前なんだろうね、あれね。綺麗だなと思ってとさんに撮っちゃったやつなんだ。なんか、これなんていうお花っていうアプリあるのかな。花の写真をかざしたら、これはこのお花ですっていうアプリあるのかな。元気出してね。ゆのすさんとひつじさん、ありがとう。あれはツツジっていうあれツツジなの？ツツジっていう名前のお花だと思います。あれツツジなの？普通のツツジ？ちょっと色が違う。ちょっと見てこよう。ただの、私の知ってるツツジと違うんだけど。どこだっけ？
あ、でも言われてみればツツジっぽい。良い知らせがあります。友達も家族も全員無事です。あ、パイナポーさん、ベリベリハッピーだね。ベリベリハッピー。おめでとう、コングラチュレーション。参加数とかか。ガティクフォンの参加条件ってどこに書いてある？ディスコードのテキストチャンネルの説明文かな。これはチャンネルはにゃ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 の始まりです。羊と一緒にゲームで遊ぶための日程確認用チャンネルです。基本的に一緒に遊ぶためにはメンバーシップへの加入が条件となります。あとはそのメンバーシップの加入の特典のところにさらっと書いてある。花アプリイエス。お花かわいらしいですね。あれ、ツツジですね。あ、ツツジなんだ。解決。花。違うよ。お花だよ。フラワーの方だよ。Oh, that's good to know, pineapple. Peace is the best. Yes. Love and peace. ナンバーワン。お寿司さん、ハロー。江戸川さん、ハロー。熱中症は一回になると体が万全の状態に戻るまで結構時間かかるから、エアコンとか文明の利器を使って休んでください。風民さんもだよ。ちゃんとなんか、涼しくなるようなアイテムを使いながら配達、お仕事なさってくださいね。見落としてた。そこにあるんだよ。ユナスさん、Thank you very much. I hope the peace remains. 平和が続くことを願っています。あ、なるほどね。いいですね。ほっとしました。ちょっと待って。私の、また変な翻訳したでしょ。That's good. あ、いいですねってね。エアコンつけますか？つけてくださいね。私は今エアコンつけると寒いから、ちょっと常温でいるけど。ツツジだったのか、みんな教えてくれてありがとう。もうそっか。ツツジの時期ってちょっと遅くない？ツツジもうちょっと早い。5月あたりじゃなかったっけ？アジサイは西洋アジサイですね。お詳しい。皆さんお詳しい。じゃあ私はみんながお絵かきしてるのを見守っているね。いや、お絵かき、ガティックフォン参加メンバーがあまりいないなら私はこのまま作業するよ。お寿司さんありがとう。Thank you very much. 6月27。
僕の生態は蝶々みたいなものだから綺麗だなって思ったらふわーってそっちの方行って写真撮ってる。素敵なご趣味。自然を愛する人、優しい人に、決まっている。自然を愛する人に悪い人はいない。あれ？あいたたたたた。あいたたたたたた。はにゃ。よいしょ。今ならリンドウやクレマチス系やお花が時期ですね。あ、そうなんだよね。クレマチスは毎年私を母の日にお母さんにプレゼントしてる。クレマチスのお花が好きだって聞いた時から毎年プレゼントしてる。母の日にはプレゼント、クレマチスだったりカーネーションだったりもいろんなお花をプレゼントしてる。リンドウも可愛いお花だよね。あ大惨事。ちょっと頑張れちょっと支えてて、頑張って支えて。かわいい我がどこにいるかい？ここにいるよ。笑うと朝の雫に咲いた星のごとく愛しい朝の雫に咲いた星消えちゃうよ。原井翔さんいらっしゃい。ウェルカムハロー。思ったんだけど、この前別の子と通話してたんだけど、なんか口説かれてるみたいって言われたんやけど、羊ちゃんと通話してるときそんなことなかったよね。なかったと思うけどな。普通に可愛いを伝えただけやと思ってる。ふーみーさん他の人のとこ行って口説いてるの。そうなの、どうなんだろう。何を言ったのかわかんないからね。ケキョウとかも咲き始めましたね。あ、そうだね。お花がたくさん咲く時期になりましたね。ちょうど昨日ひまわりの話をしていたような気がする。クレマチスいいですね。そう、毎年違うクレマチスの品種を送って畑に植えられている。鉢から畑に植えられている。植え替えられている。だから毎年なんか実家に帰るたびにいろんなクレマチスの花を見るんだけど、あ、もうこんなになったんだってこんなに送ってるんだってなってる。僕も母に、何それ、ディオラの香水とかプレゼントしてる。香水、おしゃれさんだね。おしゃれなお母さん。うちはお猫様もいるし、香水系はね、あげられないんだよね。って言いつつ私フレグランス作ってるんだけど、毛玉フレグランス。
毛玉フレグランスそろそろできるよ。うん。外に行くときだけつける。うん。ちょっとだけ。壺型のクロマティッシュで天使の首飾りなんてお花もあります。あ、そうなの？ちょっとそれ、確認しとこ。後で見て。来年出てるかな？いつも楽天とかで買っちゃうんだけど。出てて、私が今までに送ってなければプレゼントしたいの。そろそろ仕事戻らなきゃだ。行ってきますね。ふみんさん。暑さには気をつけてくださいね。いってらっしゃいませ。気をつけて。ピピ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 。ふみんさん、いってらっしゃい。いってらっしゃい。よいしょ。黄色い部分。ちょっと机が狭い。これはなんだ？わからないところは下ってこう。今ランダムにスケッチを描いています。お、パイナポーさん。何描いてるんだろう。ファッツドローイング。ファッツドローイングじゃない。何描いてるの？天使の首飾り今近くにあるのに可愛く写真が撮れない。おえ。もし撮れたらぜひ見せてください。今日もカミカミだよ。絶好調だよ。あれ？2025年。私の時代の女子高生を描いています。女子高生。ハイスクールガール。雨宿り。江戸川さん、ちょっと待ってね。6月。ちょっと待って。ここは何6月
27。これで何？ちょっと待って。これ何？これわかんないよ。調べなきゃ。こんなの。あ、そっか。大丈夫ですか？大丈夫だよ。大丈夫だよ。ちょっと待ってね。ない。あった。カナダでは制服がないので、あ、そうなんだ。みんなとてもカジュアルな服装をしています。あ、そうなんだ。制服ないんだ。コスチュームないんだね。新鮮。あった。はあ、いやー、いろいろ大変だな。書いてないぞ。ちょっと。調べなきゃ。ちょっとこっちで調べよう。おいしそう。ケンタッキーチキン。ケンタッキーフライドチキン。なんだっけ。あいた。これは何？これはこれかな。ペラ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 。オリジナルチキンの部位はサイとリブが好きです。タイよろ。オリジナルチキン美味しいよね。でも私はクリスピー派です。タイよろ。てまりさんいらっしゃい。私ケンタッキーでアルバイトしてたことあってさ。で、いきなりレジ任されたのね。いきなりレジ任されてさ。で、ケンタッキーって5種類ぐらい部位があるじゃない。この部位、この部位、この部位って。それをさ、なんかよくわかんなかったから、適当に詰めてたのね。そしたら、後から店長が怒ってきた。怒られたんだけど。教えられてないよ。こっちは教えられてないんだけどって思ったけど。はい、すいません。次から気をつけます。もう一度教えていただけないでしょうかって。私悪くないのに怒られたよ。チキンって聞こえたよ。チキンはどこですか？ないよ、パイナップルさん。ナッシングだよ。マジかよ、プロの人だったから、レジスター。コケコッコ。ケンタッキーでバイトしたことあるの？そうだよ。あるよ。
ここはわかりません。ここに書くの何？これ何？これってあれだよね。これってあれだよ。これってあれだよね。これってあれだよね。これだよね、多分。ケンタッキー羊。ケンタッキー羊。新しい。飲食店のバイトってお腹空きそう。いやー、それが、あんまり空かない。あんまり空かないし、結構気を使うね、あれね。いや、いろいろ理不尽なところはあったよ。確か。お客さんがいるのに、先輩にちょっと人が少なくなってきたから掃除してこいって言われて、掃除しに行ったら、お客さんに、まだ私が食べてる途中でしょうがって怒られた。怒られてちょっと店長呼んできなさいよっていう話になっちゃって、ごめんなさいごめんなさいってもう本当に泣きながらひたすら謝って、泣きながらもうその日はずっとレジを打ち続けてなんで怒られなきゃいけないのもわかるけど、私、先輩の指示に従っただけなのにって。世知辛い世の中で。ターキーを食べたくなってしまったくそ、太ってしまうからダメ。夜だもんね。羊さんの仕事ですから。私の仕事であり、先輩からの指示だよ。そんなん辛い。本当だよ、もう、本当に。だから途中からもうちょっと辛くなっちゃって、もう続けられませんって。なんか、そうそう、シフト制だったんだけど、シフトを組むのにあたって、本当は店長さんから、この日どうって聞いてきてくれるはずなんだけど、なんかそういうのもなくて、店長にいきなり、ちょっと来月のシフト来てないんだけど、シフト規模来てないんだけど、ちゃんと出してくれるってまた怒られて、ちょっと、心が折れちゃった。心が折れてしまった。アルバイトかな？イエス。アルバイトに権力はない。おはしぽめ、休憩中、青木さん休憩中にいらっしゃいませ。ゆけ、モンスターボール。いや、マスターボール。羊さんアルバイトしてないですか？アルバイトをしてたのよ。結構アルバイトしてたよ。いろんなところで。もし続けてたら今頃ケンフラの幹部とかになっていたのか。いやー、ケンタッキーは結構、そうだね。私は食べる方でいいかな。お客さんでいいや。ケンタッキーは。とりあえず店長おればいいの。店長と先輩の指示がもうあまりにもひどくて。でもまあ、穏便に。えらい、もふありがとう。頑張ってたよ。
バイトはね、アルバイトは割とたくさんやってたね。社会経験。社会に出る前の社会経験。積んどかないとね。後から大変だからね。首折れてた。穏便にやれってこと？穏便に違う。穏便に。暴力は良くない。面白いところですか？面白いところ？いや、普通のスーパーマーケットとか、どこやったっけ？結構いろいろある。学生時代でも結構社会科学習なんだっけ？社会のその体験とかあったじゃない。飲食店の裏方とかやってたわ。メイドカフェメイドカフェは都会にしかないんで、田舎にはない。美味しくなーれ、萌え萌えキュンとかしてないから。プシンって何？ケンフラで出世していた世界線では今頃カーネル・サンダース人形の頭に羊の角が生えてるに違いない。それはカーネルさんクラスにならないと無理だよ。暑い。江戸川さん、扇風機つけて。扇風機大事だよ。今何度あるんだろう。メキシコ。美味しくなーれ、萌え萌えチキン。扇風機。ケンタッキーフライドチキンの話ですか？そうだよ、KFC の話。いや、まだ必要ない。ダメだよ、我慢しちゃダメだよ、江戸川さん。これから大笑いするんだから。またか。いつかゆりに対して失礼なことを言ったらやります。どういうこと？これかな？これか？これだ。何よ？萌え萌えキュン？おいしくなーれ。次。これでこれはいいはず。これはこれでよー
くてよくない。これ何？これ何？ここがわからなくて、よくわからない。やめよ。やめた。やめた。明日結構。チキンステーキ。美味しそうね。今どんな天気ですか、羊さんのところ。レイニー、サンダー。バトサニー。いろいろある。ちょっと待って、これとこれはよくて。待ってね。これと、これが入ってて、明日いろいろ必要だからね。ここに今やるだけど。よいしょ。これはもらうでしょ。ちょっとほっとこう。わかんない。これはほっといて。これを持ってく。これを持ってく。こんなのあったかな。これはあっちにあって、これを持っていく。オッケー。多分。よくわからなかったから終わりにしよう。なんとかなるでしょ。多分なんとかなる。って言って忘れてたりして。可能性は十分にある。カーネル・サンダーって今言った？言ってないよ、言ってない。レイニー、サンダー、サニーって言った。あれ？私の大事なやつ、あれ？私の大事な、あった。これは大事だから持ってく。これも持ってく。しまう。ファスナーをしまう。これを持ってく。ファスナーをしまう。オッケー。明日ね、私、最後じゃないけど、ほぼ最後の手続きしに行かなきゃいけないんだよ。だからちょっとその書類の準備してたの、今。
頑張った。江戸川さん江戸川さん、江戸川さん、やる気分転換にやりますか、例のものを。ちょっと水分補給しよう。まだ聞いてるよ。絵を描くのに集中しすぎた。パイナップルさん、ドントオーバードイットだよ。パチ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 。羊さん頑張れて偉い。ありがとう。ありがとう。頑張ったけど。よくわからないから明日聞こうで、ほぼ終わらせてしまった。ビビたるものだよね。世知辛いよ。恋しい一歩、ハローハロー、ホーキーさん、ハローハロー、ウェルカムハロー。ハワイユ羊さんにはなるべく配信を幸せに続けてくれることを祈るばかりだよ。こんな作業枠でも良いですか？ちょっと気分転換したいの。気分転換したいんだけど。雑談の方に。今からガーティックフォンで遊びたいと思いますが、参加できる方はいらっしゃいますか？ただし基本的によいしょ。これだね。よいしょ。条件がありますと。羊さんに会えれば幸せだよ。かっこ信者。信者がいる。羊信者がいる。長い前髪君誰の信者。勘違いすんな競争はお前だ。ロキロキのロコロコの書きならセレクトリックギターはドンストンストンストン。よいしょ。この前歌ったやつだよ。ロキロキのロコロコの書きならセレクトリックギターはドンストンドンストン。私はがなり声が出ないから。毎日タペを拝んでるからね。そのうち等身大が貼られることになるのかな。飾られることになるのかな。お互いになね、お互いに気をつけましょう。参加したいのですが、会員資格は期限切れです。パイナップルさん。パイナップルさん is not green。パイナップルさん。私スナイパーしたいところなんだけども、今月使っちゃったしな。まあ、
一回参加してくださった方はいいかな。今日は特別に、常連さん OK とします。甘い。常連さんに甘い。常連さんに甘い羊。はい。あ、お寿司さん。当たらなかった。でも、鴨志田さん、おめでとうございます。なぎふめ。雨宿り。ありがとうございます。私も玉切れです。申し訳ない。いえ、そんなことないです。ありがとうございます。なぎふだよ。ありがとうございます。お寿司さん。スナイパー難しいんだよね。なかなか。結局私の方も2人までしか行かなくてそのままだったからな。青木さん玉切りでは詰まった。詰まってない。あれ飛んでけ。明日の食費。ダメ。なぎふめだけど、青木さんの明日の食費が、ありがとう。ダメだよ。でも、青木さんちゃんともやし以上のいいもの食べてください。本当に。ありがとう。パチ。当たった方おめでとうございます。コングラチュレーション。常連さんには当たらないね。大丈夫、もうすぐ寝るよ。のパイナポイさん。なげふめ。じゃあ、江戸川さんとやる。とりあえず休憩終わるので体で稼いできます。無理なさらずにね、ちゃんと水分補給してゆったりまったりね。あまり気にせずに頑張ってきてください。頑張れビーム出させていただきます。頑張れファイトー。いってらっしゃいます。私はドラえもんとピカチュウの練習でもしてる。いない。誰も。まあいいや。おつしぽ。そっか。おつしぽめ。雨宿り。気をつけてね。体には気をつけるんだよ。また来週だよ。来週慰めてください。来週ってさ、まだギリギリ6月だ。これしまわなきゃ。よいしょ。江戸川さんどっか行っちゃった。っていうことは私は普通の作業に穴にいた。江戸川さんディスコードを見て。ディスコードを見て。これ押さなきゃいけないのか。
じゃん。ちょっと練習しようよ。ドラえもんの練習しようよ。ザックさんが入る前に練習しとこうよ。ピカチュウだけじゃなくてドラえもんもやるって言っちゃったからさ。ガーティックフォン。来週は本番ってことで、今日は練習。ちょっと待って、パソコンオンします。あれあ、パイナップルさん。ナイシップめ。びっくり。パイナップルさん。サンキューベリーマッチ。ありがとう。楽しむために入ってくれてありがとう。気が変わった。私は眠らない。お菓子食べてるにもちょっと食べ終わって、ちょっと早く食べて。ドラえもんの練習と聞いてイラストじゃなく、これまでの練習を連想した。違うよ、僕ドラえもん。たまりさんいらっしゃい。いや、たまりさんちょっと待って、どこから行った？ちょっと待って。私がいろいろ書いてる間に来てたのかな？来てるね。普通に私読んでるもんね。もうダメだ。記憶が。どこからか記憶がなくなっている。ドラえもん。僕ドラえもんです。どっちのドラえもんかだよね。どんな感じだったっけ？僕ドラえもんです。違うな。ピカチュウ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 。まるちゃん。ドラえもんよりピカチュウの方ができそうな気がする。仙台ドラはモノクマみたいな声の方だな。僕ドラえもんです。そんな感じだったかな。待って、点誰ピカチュウ、ピカチュウ、ピカチュウ。待ってね。アーティックフォンに参加される方はボイスチャンネルの方にもお越しください。ミュートでも全然問題ないです。これを翻訳して
ここに貼り付けて、ペカチュウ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 、ペカペカチュウ。これをちょっとこれここに持ってきておいて、誰が来てるか把握したいのでね。うん。ペカチュウ、ペカチュウ、ちょっと待って。私の、よいしょ。これを、こうして、私がここに入らないといけないから、ピロン。ピカチュウ、ピカチュウ。あ、ちょっと待ってね。準備。ちょっと待ってね。ピカチュウ、ピカチュウ。これはなんだっけ。違う、これだ。あ、よいしょ。ハローハロー。うん。待って、待って。待って。ちょっと待って。電気羊 vs 電気ネズミ vs ダークライ。ダークライ。ワクワク。ちょっと待ってね。エドガガ。通訳のエドガガ。通訳エドガガ。もうすぐ食べ終わる。オッケー。Please, everyone, please little wait. あれ、そういえばスティーブさんって誰だっけ。ちょっと待って。私の記憶が。もう本当に最近記憶が曖昧で。物覚えが。はあ、
物忘れが激しい、最近。ちょっと。あ、てん、ドット。だれ、てんは誰だ？江戸川さんのお菓子タイムが終わるまでしばし待たれよ。水分補給しよう、今のうちに。ハローちょっと待って、私江戸川さんの声が聞こえないかも。ちょっと待ってね。江戸川さん、ちょっとあれだよね、小さいよね。ちょっと待ってね、ちょい待ち、ウェイト。私のどれだっけ忘れちゃった。ちょっと待って、何をどうすればいいんだっけな。消しちゃったかも。ちょっと待ってね。一回これを消す。これをこれにする。これをこれにする。これを 80%、いや 100% にして、江戸川さん。何？聞こえてますでしょうか？ OK？ OK、sana、自分の声聞こえてないからね。つゆさん、そっか。教えてください。私もわからない。チャットの皆さん、僕の声が大丈夫ですか？エブリワンどう江戸川の声聞こえるかな。ユノスさんどこかに行っちゃったね。裏で多分作業してるかお休み。消えちゃった。聞こえてますって。よかったね。ナイス。ベリーナイス。もしかしててまるちゃんだったのかな。さあな。まるさんが不思議な生き物ですからね。不思議な生き物。まるちゃん、おいで。おいで。気にしなくていいんだよ。よいしょ。
よいしょ。暑くない？大丈夫？あ、大丈夫ですね。大丈夫。ちょっと雨が雨がちょっと降りましたから、あ、涼しになった。オッケー。まるちゃん。まるちゃん、ちょっと待ってね。よし、じゃあ、やろうか。一人入ってないけど大丈夫？ディスコード来てくれてるけど。誰？スティーブさん。おー、スティーブ。待って、スティーブさん誰だっけ？ちょっと待って。前も一緒にやってたけど、ちょっと待って。ザクさんだっけ？誰だっけ？ちょっと僕にも思い出せないね。思い出せないね。点。来たよ。天 Who are you? カオスさんか津な？飯。ボイスチャットのみの参加は可能ですか？イエス、ユノスさん、カモン。Come on, baby, アメリカ。カモン、ベイビー、アメリカ。ドリームの見方をインスパイア。カモン、ベイビー、アメリカ。ユナイテッドする朝焼け。ヨノスさんに入ったら助かるからね。僕の日本語は。そんなことないよ。江戸川さんも欲しいよ。必要だよ。では行きます。ありがとう。待ってるよ。チャットで確認する人が少なくなっちゃう。はい、こんにちは。ユノスさん。はい、ユノスです。こんにちは。なんという可愛らしいお声、相変わらず。いえいえ、羊ちゃんこそとんでもないです。癒されるな。あと YouTube の方を見ながら、ボイスチャットも参加しながらっていう形になりますが。ありがとうございます。ちょっと待って、みんないなくなっちゃうんだけど。あれなんかパソコンがまだパソコンの調子が悪いですね。パソコンの調子が悪い。この点って誰なんですかね？ねえ、点。一度取ります。点。まるちゃんかな？違うのかな？まるちゃん私は参加しています。パイナップルさんね。わかりやすいよ。パイナップルさん。そっか、パイナップルさんも今か。そう、パイナップルさん。はい、どうぞ。もう一度帰ります。ちょっと待ってください。ユノスさんいいよ。なぜか何が？パイナップルさんに挨拶。はい、パイナップル。This is Yunos. Hello. Hello. なんか絵文字を送ってくれた。はい。ユノスさん、Hello. Hello, 江戸川。ちょっと気のせいかな。ミエリ先生の声がちょっと似ているかも。誰？あるお方です。ユノスさんが、ある日が、配信がユノスさんがであったお方、そのお方の配信。声が似てるってことですかね？そうです。ちょっと、誰だろう？誰かと声が似てるんだ。すごい。ミエリ先生。ミエリ先生？誰だよ。ミエリ先生。The girl that can get a girlfriend. メアリ先生。メアリ先生？
そういう、もう、いや、YouTuber の方かな。そうです。どこかでまあ、もう、気にしないでください。気になる。どこかでお会いしたんじゃない、見かけたんじゃないユノスさんを。そうですね。私は宮西そういう活動一切してないから。でじゃあもう4人が入った。まあ、ユノスさんが入ってないですね、まだに。ユノスさんは私は、I'm not member。だってやらない、お書かない。メンバーじゃないから、私は、あ、でも聞いてるだけで。常連さんも今日は特別 OK だよ。あ、本当ですか？うん。どうしよう。じゃあ参加させていただこうかな。おー、イエーイ。ちょっと私のパソコンでうん、このうまく接続できるかちょっとわからないけど、ちょっと試すだけ試してみようかな。待ってるね。どっから入ったらいいんでしたっけ？雑談のとこに貼ったよ。あ、わかりました。じゃあちょっと見てみます。はーい。あ、これですね。多分。最初コマーシャル流れるから。広告流れるから。はい。謎の。あ、本当だ。広告が流れてる。そうそうそう。ちょっとめんどくさいですね、そのところ。そうなんだよ。大変なんだよ。私のパソコン結構ちょっと重たいから、もし途中で落ちたりしちゃったらすみません。オッケーオッケー。よくある。あ、これで同じ入れたですね。オッケーオッケー。準備。オッケーレディー OK です。レディーいいエブリワン、ピカチュウね。ピカチュウね。ノーマルピカチュウね。OK。いいよ。いいよ。あ、江戸川さんいつものセリフ。そうだ。まあ、ユノスさんの英語法がうまいかもしれないだがやります。はい、お願いします。For the guys that are listening in the stream of Hitsuji, please don't draw anything inappropriate because the drawing will be appear in the stream. So that's all. Get fun. Thank you. Thank you. Thank you. あ、カオスさん。カオスさん、ウェルカムハロー。こんにちは、羊さん。良い一日をお過ごしください。ハローチャート。カオスさん。カオスさん、カモン。カオスさん、ガーティークー本だよ。来るかな？来てくれるかな？ガーティーク本ディスコードから。今なら参加可能だよ。来てくれるかな？どうかな？私は参加してます。オッケーオッケー、パイナップルさん、オッケーオッケー。すごい、パイナップルのアイコンがあるんですね。初めて知った。そうそう。たまたまだよね。ぴったりだ。ぴったりだよ。たまたまじゃない。違う。パイナップル様のために作られたアイコンでしょ。でも羊いないんだけど。ヤギみたいなのはいたけど。カオスさん。カオスさんどうかな？私はライブストリームにも参加します。ディスコードのみ参加しています。イエスイエス、オッケーオッケー。うん。パイナップルさんは、ディスコードのチャットで、お話ししてくれるから。来るかなカオスさん。どうかしら。どうかしら。誰か誘ってみて。Do you want to join? カオスさん
くるかな。これサクさんが来てないね、今日はサクさん。ザクあんなさん、に盛り上がってたのに。ザクさんお仕事だと思うよ。おー、なるほど。ところで、なんか飛行機か何かのお仕事っておっしゃってましたね。ね、お仕事、そうそう、飛行機お掃除するお仕事って言ってた。すごい。エアプレイン。立派なのお仕事ですね。ね、立派なお仕事だよ、本当に。大変なお仕事だよ。えらい。パチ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 。パチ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 。ところで電話誰なんだろうか。本当誰なのか気になります。パチパチ、カオスさん。僕にも気になりますね。ちょっと。でも入れてるってことは、あれですよね。ディスコードに入ってる方ってことですよね。そうだね、確かに。じゃあ大丈夫か。ちょうど軽食を用意したばかりだから少しくれたら一緒に食べよう。ご飯の後かな。ファイトを先に始めておいてってことですかね。かな。じゃあ先に始めてるから後で一緒にやろうねって翻訳してください。チャットでやった方がいいのかな？あ、そうだね。チャットで。でも大変かな。私が今翻訳、Google 先生出せないから。そんな、ちょっと、僕がやります。お願いしまます。わかりました。ちょっと待って。助かるわ。まるちゃんが、ファイトって送ってる。ファイト、まるちゃん。見てて。私たちのピカチュウを。見てて、見届けて。そう、ノーマルピカチュウですからね。そうだよ。ノーマルの可愛いピカチュウですから。ノーマル。スタンダードピカチュウね。Yes. この前みたいなことになってはいけないよ。そう。あんな、握りつぶされたピカチュウなんてもう見たくないからね。あんな、マッチョなピカチュウとか見たくないからね、もう。本当に。もう次の日大変だったんだから。Thank you very much, 江戸川さん。Yes, we are going to play a game for now, but if you like, you can participate in the following turn. ディスコードからね。ディスコードから。Discord. Discord. Yes. Discord. Nice, thanks. じゃあ、やるよ。お願いします。みんなルール分かってるよね。分かってるかな？ OK。Yes。OK です。前にやったからね。点の人分かるかな？あれなんでしょ、本当に。江戸川さんに見覚えがあります。その女性の友人は誰ですか？ユノスさんだよ、ユノスさん。ちょっと待ってください。じゃあ、チャットで。It's me. It's me, ユノス。It's me. マリオ。It's me, マリオ。似てる。あれ？ご本人登場。似てる。もう一回。It's me, マリオ。似てる。そっくり。すごい。マリオができるなら、ルイージできるじゃん。ルイージ。ルイージの声が、知らないからね。でもルイージ同じ人がやってるみたいだよ。あれ。知らなかった。It's me, ルイージ。ルイージが緑なやつですね。そう。確かに。ゲームがやってないからね、あまり知らない。ほぼマリオだよ。細長いマリオだよ。よし。じゃあ、やるよ。ピカチュウね。ピカチュウ。はい。ノーマルピカチュウね。わかりました。よし。了解しました。
了解しました。どうしようかな。古すぎる。何これ。まだだよ。まだ始まったばかりだよ。あ、そっか、みんな、もうちょっと上なのかな。なあ。なあ。な。めー。なじゃない。めーです。笑わせないで。笑わせないで、江戸川さん。め。なんか途中で今日消しゴムになっちゃうな。バグかあ、ね。そうですね。そうね、バグかもしれない。たまにあるよね。Nice to meet you, ゆのそさん、いずさん、アプロポリプレニャニャニャ。にゃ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 。Nice to meet you too. 待って、翻訳できない。ウェイト。もう、今誰も配信画面見れないからさ、答えになっちゃうから。ネタバレになっちゃうからさ。私のピカチュウ書いたら翻訳、Google 先生翻訳してもらおう。なんか可愛くないな。何年はじめまして、ゆのすさん。3は適切ですか？イエス、イエス。Yes. イエス。わーお。マイピカチュウ。マイピカチュウズカラー。Oh no。ゆのすさん、体調大丈夫？なんとか、エアコンつけたらちょっと楽になりました。よかった。無理しないでね。ありがとうございます。いいんだよ、敬語。もう癖なんだ。どうしても敬語になっちゃう。いいんだよ。私、いいんだよ。あれですよ。なんか、距離を取ってるとか、そういうわけじゃなくて、本当に癖なだけなんで、大丈夫です。それはわかる。多分、慣れてきたら、取れるかもしれない。ノート鳴らしてよこう。言って私もそうなんだよね。そんな感じになっちゃうから。これでいいか。オーマイガー。オーマイガー。今日できないかも。今日可愛くない。Today my Pikachu not cute. いや、ひついさんの可愛くない、普通の人、すごく可愛いです。可愛いかな？そうですよ。レベル高いですからね。レベル高いピカチュウ？そうです。例えば、ひつぎさんが可愛いに見えないだとしても、きっと可愛いに見える、普通の人にとって。ありがとう。
あ、あなぜだなぜなんだなんでこの色使ってるんだろう気になるな。パレットの上の。ちょっとここに何も書いてないんだけど、適当にやりますね。ダメ、適当。ノーマルピカチュウ。何も見えないんだけど。normal, so cute, ピカチュウ。Yes. So cute, Pikachu. Please. But 臨機応変に行きましょう。これちょっとで左上のパレットの色みんな重要だからね。前の人が使った色だからね。これ前の人、なるほど。前の人が使った色なんですか？そうだよ。あれだとしたらおかしいな。だからそう、私もあれってなって。頭だよ。まだ頭描いてたはずなんだけどな。オッケー。オッケー？まだ時間あるな。どうしようかな。どうしよう。どうしようね。何これ。暇だね。暇だね。暇だったら江戸川さんいつものあれ書けばいいんだよ。もう終わったです。いいの？本当にいいの？後悔しない？ちょっと、怖いだけどね。Oh no. Oh no. 僕の待って。時間切りですよね。ごまかした。いいよ。よし。まだ時間あるな。仕上げやろうかな。仕上げ大事だよ。はい、終わった。こだわっている。終わりだね。よいしょ。時間がないよ。
なんじゃこりゃ。まあ、いっか。変だけど、これ。しばみさん、お仕事中ぶわ。しばみさん、ディスコードで見守っててください。私たちのノーマルピカチュウを見守っててください。お守りください。あ、大丈夫、大丈夫です。大丈夫。まだ聞こえてますか？ちょっとfor 1 second、インターネットが死ぬ。死んだ。死んじゃった。死んじゃった？だが戻りました。戻りました。よかった。おかしいな、これ。これはなんだろうな。これはなんだろうな。これは一体なんだろうな。ここにこれがあるのはなんだろうな。そうですね。こういうことかな。私はいつものを書く。まあ足だから。ただの足だから。そうね。あんなに細かいにしなくてもいいですね。ね、そうだよ。オーケー、オーケー。Oh no。ユノスさんが初参加だから楽しみだな。もうとびきり可愛いの書いてますよ。やったー、やったー。ちょっと癒しを求めて楽しみだな。ユノスさんの絵が可愛いだからね。そうそうそう。期待しててください。オッケー。よし、待ってるよ。待ってるよ。かわいいピカチュウ待ってるよ。私。今日はかわいいピカチュウを見られると信じて。しゃよいしょ。Hurry up, hurry up. Hurry up, hurry up. トゥットゥルー。トゥットゥルトゥルットゥットゥットゥ。知らないですか？いやいや、トゥットゥルー知らないですか？トゥットゥル知らない。トゥットゥルー。トゥットゥルー。何トゥットゥルって。有名なセリフですね。アニメキャラのセリフ。何ですっけ？シュタインズゲートだっけ？そうです。眉しです。ステインズゲートのキャラ。知らない。パイナッポンさんは知ってるらしい。眉しです。眉しですって言ってる。眉し？時間終わった。終わっちゃった。終わっちゃったよ。はい。
いいどんな可愛いピカチュウが見えるんだか。ハードルを上げていく。よしテンションが上がるですね。ドキドキだね。ちょっと過呼吸にならないように。ちょっと、てんさんが変なことは書いてない、書いてないのなのかな。そうだね。ちょっと気になるところだね。それはね。ちょっと、じゃあ、マイピカチュウね。マイピカチュウ。はいはいカモンピカチュウ。可愛い。可愛い。かわいい、かわいいね。可愛いね。おーお待って、足。まあ、足が。まあパイナップルさん、オンリーボディ。なんかサトル語用ですかね。また。ピカチュウ。また。なんだろうね、生まれたのかな。まあ、二つにしてやろうってめ。体が分裂してた。脱皮。脱皮カチュウ。脱皮しちゃった。脱皮カチュウ。うん、お顔が可愛い。ありがとう。パイナップルさん、トルソ、オンリートルソ。オリートルソン。オニトルソっていうのかな。トルソって書いてあるけど。セカンドは、ボディ。オンリーボディだから。ボディなのかな。首から下、足から上あれトルソっていうのかな。トルちょっと1ソでやって分戻ります。るかな。猫が絶対だからちょっと待って。うん。ちょっと待つ。いやー、でも、なんか前見たことある、このピカチュウ。前見たことあるよ、ちょっと。ほっぺから腕が生えてる。肩かもしれない。かわいいけどね。かわいいよ。可愛い。可愛い。シルエットは普通に可愛いね。まだまだかわいい方だから。いいでも方だ。顔が可愛いと何でも可愛く見える。やったね。プリーズ。保存して、保存。これ前保存したらイラストのとこに載せられてたよね。戻りましたです。戻りました。これ保存する？どうする？任せますよ僕はもう保存したです。なんて？僕はもう保存したですかそうらね。なの？じゃあ後で江戸川さんイラストチャンネルにポイってしといて。オッケー。オッケー。オッケー。じゃあネクストね、パイナップルさんね。パイナップルさんとピカチュウね。カモン、カモン。ピカチュウ。かわいい。いける。おうイエスかわいいかわいい。ノーマルピカチュウ。イエス。テンさんが誰ですか？また。江戸川さん。ああ、それは、カオル花山。はい。バキハンマの友達です。好きだね、バキね。半間裕次郎からバキになって、今度は花山薫になって。これはかわいいじゃかわいい。かわいい方だよ。うん。かわいい。何が書いているのか全然わかりませんでした。だからうまい。ありがとうございます。パチパチ。
パチパチ。待って、ちょっと。次が読めないな、これ。ネクストね。ネクストいくよ。はい。はい。 Next. ぷい。はい。ピカチュウ。あ、ピカチュウ。イエス、ピカチュウ。ピカチュウ、ピカチュウ。イエス、イエス、イエス。でも、多分かわいい、かわいい。多分首が。おー、かわいい、かわいい。動画がツーテイル。なんかエロさがあるですね。ちょっと面白い。あるけども。あ、そうだ、LINE の話してなかったんじゃない。てんてんてん。てんてんてんの下まで書かないとダメだよっていう。あテンさんが誰ですか知らないからね。英語がわかるお方かな知らないですから多分ね。わかると思う。言うだけ後で言ってみよう。女子高生ピカチュウ。いやー、みんな個性が出るね、これね。いいですね。よし、ネクスト。江戸川。動画が、江戸川がピカチュウ。さっき見たぞ。おーキュート、キュート、so cute。ユノスさんがちょっと。うまいね。ユノスさんだったの？はい、私です。犯人がユノスさんだったの。犯人。なんだろうって思って。ユノスすごい、ちゃんと足と影が、すごい。書くよ、私は書くよ。ああ、お前。お前。あれカオスさん点？カオスさん点の人どうなんだろう。いや、でも形にはなってるから。まあね。いや、私、モンスターボール持ってるのかなって思っちゃって。あ、なるほど。赤色だから。そう。なるほど。多分2つのモンスターボールがありますね。モンスターボール。なるほど。赤色だから、そういうことか。でも、本物はあれだよね。上が赤だったよね。確か。違ったっけ？私、そうか。上が赤か。そうですね、多分。今思えばね。これもしかして、江戸川さんだと気づいていて、ビキニプラネット寄りにしたの？いや、全然わからなかったです。エスパーだ。あ、まるちゃんか？まるちゃんピースしてるけど。多分、この絵のピカチュウがピースしてるから、ピースしてくれたんですね。ありがとう。ネクスト、ユノスさん。My Pikachu is so cute. お Yes, OK。Yes, normal Pikachu. ノーマルピカチュウね。Yes, Yes. OK。こっち。ピカチュウ。ピカ。おお、意外と可愛い。まあ、安いけど。なんか売られてる。売られてるんだけど、タグついてる。値札がついてる。いくらなんて書いてるの？約2ドル。約2ドルだよ。
1.99だら。リンゴ持ってる。リンゴ持ってる。でも尻尾2つある。ピカ。You know, so no So cute. 悪の手先だよ。悪い顔してるよ。なんか、榊の顔してる。榊の。ロケット団のボス。いやー、なんか、ノーマルピカチュウ。でも今までにいないタイプのピカチュウだった。危ない危ない。これはいけない。これは。よし、もう一回行こう。ちょっと、うん。ルールが説明しますね。そうだね。ルールお願いします。Excuse me, guys. In this game, each one of us will draw one part of the body 3 times: the head, the torso, and the legs. Please draw to the dot line. To the next person could connect the drawing. サンキュー。そんなようなものが何か。シャツにも送ったですからね。あ、ほんとありがとう。ね、悪い例。ひどい英語。ここね、こうなっちゃうから。これはこれもこうなっちゃうから。ちゃんとここまで書くんだよ。ここまで。上まで、下まで書くの。それぞれ。これもね、ここから書くんだよ。ちゃんと。オッケーOK。オッケー。じゃあネクストターンいきますか。ネクストターンもピカチュウですか？もう一回ピカチュウ。オッケー。うん。ノーマルね、ノーマル。次こそ、ちゃんとノーマルで書きますんで。次こそ。はい、今回もノーマルで書きますんで。よし。期待してる。みんな同じような顔にしてきたからな。そうです。なんだかんだ最初は毎回ピカチュウだね。そうだ、ドラえもんの練習もしなきゃいけないんだよ。ああ、ドラえもんもいいですね。海外の方はドラえもんわかるのかな？ザクさんはわかるって言ってた。そうですよ。ね。少なくとも、メキシコにね、人気キャラですからね。ドラえもん？へえ、知らなかった。わかるんですね。ドラえもん。ドラえもんはドラえもんなのかな？英語とかで。多分そのままドラえもんみたいな感じだと思います。猫型ロボット、なんだっけ？なんか、職業名あったよね、ドラえもん。職業名。ありますね、そういえば。なんかお世話ロボット的な、なんかね、名前がなんかもっと難しい。そう、ありますね。なんとか児童、なんとか、なんとか、なんとかって。
ですからね。みんな集中してるんだよ。そうね。確かに。おー。できた。早いね。早い。全然できま全然できない。全然できない。せん。ピカチュウの可愛さが難しいね。ピカチュウ難しい。シンプルな顔は難しいんだよ。そうです。大変。大変。これがどうなるか。まだ時間ない。ハリアップハリアップ。ん？何これ。ファッツ。またなんか変な色が使われてるな。どこから買ってるかな。なんだこれは。なんだ、どうすればいいんだ。どうすればいいんだ。つーちゃんが何か困惑してる。どうすればいいんだ。これは一体どういうことなんだ。どうすればいいんだ。なんだこれは。想像力を働かせろ。インスピレーションだ。難しい。違うよね。こういうことかな。こういうことかな。これなんだろうな。難しいね、これ。これなんだろうな。しょうがない。こうするか。なんでよっしゃ。すごい自信がありそうな。
私は全く自信がない。どうしよう。かわいそうな羊。前回の幸い。なんかな。江戸川さんはすごい頑張ってる。なんで待って、焦らないでよ。焦らないでよ。時間がない。時間がない。時間がない。あんなに自信満々だったのに。あ、もういいよ、いいよ、これで。あ、いいか、これでいいか。時間ないもん。でも、間に合う間に合うか間に合うか間に合え。合わないね。ダメだ。間に合わない。間に合わない。間に合わなかった。藤ちゃんがまた戸惑ってる。何があったんだ？なんだこれは。ちょっと待って。どういうこと？とりあえずこうでしょ？ピカチュウ。ピカチュウだよね。不思議ですね。ピカチュウのはずですよ。ピカチュウのはずだよね。まだ次行ってないもんね。次のキャラクター行ってないもんね。私がおかしいのか？時をかけてしまったのか。私にはこれにしか見えないんだけど。大丈夫です、大丈夫です。あ終わり。早い。あれ誰だ犯人は。まさかノーマルじゃないピカチュウを描いた人がいると。別のキャラクターになってるような気がするんだけど。
まだみんな書いてる。みんな書いてる。どうしよう。綴りがわかんない。ああ、時間がない。よし、よし、よし。時間が。オッケー。あ、よかったです。できた。できましたね。できちゃった。さーて誰だ？さーて誰だ？あれを書いた Of の。course, normal, cute, Pikachu. Everyone's Pikachu normal, right? Yes, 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 normal. Yes. Standard. よし。行きましょう。マイピカチュウ。マイピカチュウ。かわいい、ね。かわいい、かわいい。ピカチュウ。ちょっあ、かわいい、かわいい。かわいい。と似合ってるですね。かわいい、かわいい。違うよ、これコーラでしょ、コーラでしょ、ビールじゃないでしょ。ノンアルコール。ですね。ねえ、江戸川さんまたヌリヌリしてる、これ。僕はやってない。誰？パイナップル。パイナップルじゃない。江戸川さんがよく使うヌリヌリのスタンプ。ここ。あ、それは、いや、それは、ノリの人そのじゃないですから、そのじゃないですからね。キャップを取ってるってことじゃないですか。キャップを取ってるんですか、多分。そうです。リンゴを思い浮かべながら、何飲んでんのこれ。これ何飲んでるんでしょう。ちょっとコーラなのか、ウイスキーみたいな感じなのか。ねえ、なんか靴下履いてるけど。かわいい。かわいい。あ、コカ・コーラ？I コーラ。 tried to write Coca-Cola, but I ran out of time, so I just どれは何？ターキッシュフラッグ。これ、何かの国旗か。トルコの国旗書いたって。面白い。コカ・コーラの代わりに。でも、お顔とちょうどなんか、シチュエーションが合ってますね。いいね。ちょっと細長い。いいですね。伸びちゃったけど。いいですね。いいよいいよ、かわいい。それは面白いですね。ピカチュウ。これはいいんじゃないか。成功じゃないですか。これはかわいいピカチュウだ。パチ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 。可愛いに見えてるから大丈夫です。パチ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 。パチパチパチ。
はい。ネクストパイナップルさんピカチュウね。どれどれなんか乗せてる。なんか乗せてる。かわいい。かわいいピカチュウ。持ってる持ってる持ってる。かわいい、かわいい。オッケーオッケーオッケー。江戸川さんだ。毛玉。うまい。待って、毛玉食べられてる。毛玉。うまい。や待って、ちょっと、ウェイト、ウェイト。ピカチュウが、ひょうたんみたい。バキハンマの兄、ジャックハンマです。うまい、うまい、うまい。これ、ピカチュウ is cute, ベリーキュート。キュート、キュート、ベリーキュート。バト、毛玉。誰だってこの人。バキハンマの兄、ジャックハンマです。ジャックハンマ。時間が余るとバキを書く。毛玉ちゃんが。あーって言ってるよ。あーって顔してるけど。ピカチュウかわいい。あのキャラがよく噛んだからね、敵が。毛玉食べ物じゃないから。でもかわいい。ピカチュウかわいい。かわいい。ベリーナイス。ベリーナイスだよ。ナイス。パチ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 。毛玉。毛玉。泣いてる。もうダメだ。笑いすぎてまた泣いてしまう。あ、パイナップルさん、ピカチュウ is wearing? 何 ?FEZ って何なんだろう。何かを履いているらしい。さっきのピカチュウ。あ、これかな頭の方かなフェゼ、なんて読むんでしょう、これ。なんて読むんだろう初めて見る。ね。帽子これ。あれ私のマウスどこ行った痛い。あれこれかなこれのことかなピカチュウ可愛かったのに。毛玉が犠牲になった。よし。次ね。よし、まだいける。ほい。まだいい。オッケー。かわいい、かわいい。オッケー。あ、な。あ、オッケー。おお、面白いね。僕はちょっと、ずるいですね、ユノスさん。僕は、次の出番がそれは書きたかった。ユノスさん。なんでございましょう。ナイス。かわいい。いい感じのピカチュウになりましたね。どうぞ。上のピカチュウもいいし。バランスいいよ。バランスがすごいいいよ。いいね。体がちゃんとつながりましたね。ちゃんとつながってる。今回はつながってる。さすが。よかったね。ちゃんと説明した甲斐があったよね。江戸川さんが。よし、ネクスト。江戸川さん。キュート。私、リボン書こうと思って。あ、そう。おお、細かい。細かいすぎるでしょ、そりゃ。ユノスさんだったの？私でございます。いや、だって。あれピカチュウの色がないって思って
が激しい。ネームプレート何ネームプレートか多分、上の方が、ね、尻尾ですからね。下のことが別のことです。違う尻尾が生えてるよ。ピカチュウって書いてある。水着を着てさらもう私はもうどうしようもなくて、あ、これドラえもんじゃないって思って。いや、これはピカチュウだって主張してみた。ナイスナイス。I'm a ピカチュウ。誰が何と言おうとピカチュウだって。でも、江戸画の描いたピカチュウ、そうキュート。かわいい。リボンつけてかわいい。かわいい。かわいい。今回は余白に誰もいない。誰もいなかったの。ああ。いや、パチパチパチ。パチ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 。パチパチ。最後、ユノスさんのだね。ユノスさんのピカチュウ。ベリベリキュートピカチュウ、カモン。ソーリー。ソーリーソーリー。いやなんだこれは。欲しいじゃん。これ。破壊力が。破壊力。ちゃんと座ってるの面白い。ニュースって書いて見てないでした。見てないでした、見て。もう一度入ります。もう一度入ります。入れた？あ、ネットの接続が切れちゃった。見た面白い。見た。面白い。多分もう一回見れるかな、これ。見れなかった。面白い。面白い。これ、下パイナッポーさんナイスだよ。ナイス。上手につながってますね。上とは離れちゃったけど。いや、まさか手がそんなところから出てきているとは思わなかった。記者会見のピカチュウです。ユノスさん、ダークホースだぞ。案外、あれ面白い。全部終わりました。もしプレイを続けるなら私も参加しますよ。カモン、カオスさん。カモン、カカオスさん。カモン、ベイビー、アメリカ。カモン、ベイビー、アメリカ。どっちかの夜は昼間。ちょっと笑いすぎて、室温が高くなってしまった。私も。熱い。ピはい、よし。入ってくるの待ってる。そう、USA をね、ユノスさん、
私誕生日に歌ったんだよ。そうなんですか。私見落としてたっすね。後で見てみます。ありがとう。ありがとう。タイムスタンプもコメントにあるから、気になったところを見ていただけると嬉しいです。助かります。ありがとうございます。こちらこそ。面白い。ない次は何書きますか？ドラえもん。オッケー。おー、ドラえもん。ノーマルね。ハウスさんは、そうそう。もちろんもうみんなノーマルしか書いてないですからね、今のところ。普通のドラえもんが面白いから別にそんなことは書けなくてもいいです。難しいね。難しいドラえもん。ちょっと待って、パイナップルさん知ってる？知ってる。オッケー。オッケー。カウスさんが帰りたいと言ったですか？そう。カウスさん来れるかな？これじゃあカウスさんが来るまでにちょっと水分補給してきますね。そうだね。水分補給みんなしましょう。ゆっくりでね。笑って泣いて水分出ちゃってるから。面白かった。聞こえてますか？きついさん。まあ。パソコンが死んだと思っていた。いいね。はい、僕は保存したです。後で送ります。そうです。ごめん。配信の方、マイクミュートだった。ディスコードの方では話してたんだけど。カオスさん待ちだね。カオスさんディスコードの雑談のところに貼ってあるよ。わかるかな？カオスさんが日本人でしたっけ？違うよ。カオスさん違う。日本じゃない。おお。なら英語でやります。で説明します。もう出た。アメリカン。アメリカン。パイナップルさん、サンキュー。前回のように招待は必要ですが、カオスさん、もう一回貼る？招待。今これ雑談だね。This link ポチ。ディスコードにいますからですね、カウスさん。ディスコードにいる。もう入ったですね。いる。いる。あれかな？普通の方にも貼った方がいいのかな？配信のコメントのところ。来れるかな？ポチ。ゆっくりでいいからね。ゆっくりでいいよ。来た。ハロー。戻りました。おかえり。ネロアルクのヘロ、どんなヘロでしたっけ？どんなヘロ？ヘロ。カオスさんだよ。はい、カオスさん。How's it going? Yes. Hello.
you yes, you're gonna enter to the game, Kausu-san. If you have me. If you want, please enter. Is just enter in the link in the link that Hitsuyi-san sent. 何言ってるの？ディスコードリンク。ディスコード、なんていうの？そうそうアーティックファンのリンク。あ、そうそうそう。ガーティックフォンリンク。ちっちゃん、ちっちゃっ、オーバーチットシャッヒア。パイナップルさん。Thanks, パイナップル。サンキュー、サンキュー。頼り物ですね、パイナップル。ねえ、頼りになるよ。パイナップルさんもベリーソマトだからね。Yes, yes. いえ、エブリワンベリベリソマト。来れるかな？来れるかな？まあ多分コメルシャルが見ていますね、今。あ、そっか。そうだね。あれ長い時もあるからね。Yeah, give me just a moment. I only got Discord on my phone. Oh, don't worry. ちょっと待ってくださいと言っていました。オッケーオッケー。スマートフォンにしかディスコードがないと言ってだって。おい。あ、一人抜けた、点の方が抜けてますね。で、お結局誰だったんだろうか。不思議ですね。不思議だね。でもスティーブさんじゃないんですかね。ハロースティーブ。ハロースティーブ。江戸川さんのLINE、なんか、ここまで書いてくださいっていう説明を聞いて、その通りにされてたから、多分、今、ボイスチャットにいるスティーブさんじゃないかな。違うのかな。そうですね。多分ね。おう、スティーブ、おう。ハロー。I'm sorry. I forget your name. はい。誰だっけな。I'm shy, sorry. Don't worry. Don't worry. Is the link in general chat? Yeah. Yes, garlic phone link in chit chat. パイナップル Enter さ in ん。 that link, please. パイナップルさん、over here, say. スティーブさん、ハロー。Hello. Do you enter? Kaus-san. 入れるかな。まあ、 I'm trying. There it is. Oh yeah, もう見つけた。見つけた？ OK。ナイス。カウスさんの発音がちょっと、日本語なら、関西弁みたいな発音だからちょっと難しい。なるほど。私にとってちょっと難しいですね。なるほど。覚え方が上手だな、江戸川さんは。あ、来ましたね。いらっしゃい。ウェルカム。スティーブさん。おう、Hello, カウスさん。ハロー、カウスさん。ラグが多分ある。In this moment, you are in your phone, カウスさん。
Yeah, I've got. I'm talking to you on the phone. I've got the thing up on my tablet. Oh, I see. Thanks for that acceleration. Yeah, it's 友達をと言っていました。OK? あ、オッケー。準備オッケー。準備 OK です。あ、待って。カオスさん、Do you know ドラえもん？ vaguely. I've never seen it. ドラえもん。I've never seen the show, but I know of it. Oh, well, we will draw ドラえもん。ドラえもん。ピカチュウがいい。Yeah, I'll be honest. I don't know what Doraemon looks like. Oh, well, it's not. You could search it in Google if you want. It's not necessary. It's not a serious game, so don't worry. Just have fun. なんて？ドラえもんの姿がわからないって言っていました。じゃあピカチュウ。スマホに検索すればいいと言ったら別にいい。何か書いていた。うん。みんながわかるものに変更しますか？どうしますか？ピカチュウ？ピカチュウ。か、あれはどうです？なんか、任天堂のキャラクターとかなら、海外の方でもわかりますか？マリオとかそれこそ。難しくない？マリオ。難しいですかね？難しくない？かなりなんだったら。聞いてみるですか？そうだね。ガウスさん、Do you know Mario? How to draw Mario? Do you know how Mario looks like? マリオの真似すればいいんだよ。Yeah, Nintendo. it's been a Oh, while. yeah. I just looked up a picture of Doraemon, so I got an idea what it looks like. ドラえもんのイメージがもう見たのですから、もう大丈夫。書いてもいいでと言っていました。オッケー、オッケー。じゃあ、パイナップルさん、ドラえもん OK？ ドラえもんさっきさっき、多分オッケーって言ってたと思います。もう一回聞いた。OK。スティーブ、もう参加しないでしょうか？今ね、入力中になってる。カーモンって言った。カーモン。パイナップルさんも。So, what are we drawing? お、パイナップルさん。ドラえもん。ドラえもん。The blue cat. ドラえもん。No ears, blue cat. あらかな静かではないのです。ドラえもんです。そう。オッケー、携帯で撮影中。撮影なんか、今、参加できないってことですかね、多分。オッケー、スティーブさん。ネクストタイムね。ネクストタイムエンジョイね。トゲダ。よし。じゃあ、ドラえもんね。ドラえもん。イントネーションがわからない。ドラえもん？ドラえもんですかね。ドラえもんでしょ？ドラえもん。ドラえもんね。海外風に言うなら多分そうなるはず。ドラえもんね。エブリワン、ドラえもんね。オッケー。オッケー。レディー？オッケー。レディー？レディーです。ゴー。頭。過ぎるのです。
前ドラえもん書いたっけ？そうですね。1回で書いてみたのですね。このゲーム。ひついさんと一緒に。そうか、2人で書いたのか。ちゃんと線のところまで書くんだよ。線の下まで書くんだよ、みんな。Please draw to the dot line, please. なんか。バランスが難しいな。書き方、確かにソングがあったですね。ドラえもんの書き方。あった。あなんだっけ？あ、よく知ってますね。ねえ。あれ古い歌じゃないの？丸書いてちょんってやつですね。あ、そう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 。う。お豆に芽が出て植木鉢、植木鉢。そんなんだっけな。うまいね、うまい。6月6日に UFO がってやつですね。あっち行ってこっち行ってよ、こっちでなんとかなんとかおい手が2つできましただったはず。すごいなんかこんな感じだったはず。うまい。皆さんがうまいですね。リレーになってるよドラえもんの色青いでした。青なんだけど、青2つあるから。なんか違う。この前やった時どうだっけな。あ、そうか、思い出したぞ。間違えたんだよ、この前。違う。頭でかてか、さえてピカピカ。よいしょ。ああ、私その世代じゃないんですよね。私もね。私もね、知らないよ。聞いたことあるぐらいの。なんかやだな。こっちの色か。待って。もっと時間。よし、わかったです。シンプルなものほどやっぱり書けないな。そうですね。余計に難しくになったのです。そう。難しいになった。そうなの。できました。よし。いや、なんでもない。さて、どうする私。うん。
きゆうたはドラえもんの顔だけだよね。ん丸書いてちょん。丸書いてちょんは体、でも体も入ってるのか。体も入ってますね、あれは。思い出す。 6月6日のやつとかが、手の部分ですからね。6月6日ね。よっしゃ。どんぐりも。ドラえもん、どんな感じ？思い出した。なぜ難しいよ、ドラえもん。まあ、いっか。しまった。しまった。時間があるこんなから感じだった気がする。違ったかな。よし。にゃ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 。よくないです。この色どうする違うよ。こんな色だったかな。よし。時間があれあれちょっとあれちょっと待って、あれもうしょうがない。やめよう。できた。どうしよう。もうダメだ。なるほどね。なんだこれは。それじゃないんだよ、僕は。まあ、いっか。適当にことやろう。何なんか、水分補給、目もふもふ、まるちゃん、ドラえもん知ってるかな。
これ大丈夫かな。まるちゃんも水分補給するんだよ。多分お仕事中だと思うけど。無理しないでね。わお。よーし、できた。早いね。ドラえもんだもん。いやいや。みんな凝ってる。みんな頑張ってる。もうちょっと書き足すか。えっと。長い。わあり。やばい。時間がない、時間がない。オーマイガー。オーマイガー。そうそうそう。なんで。ちょっと。なんでわかった。バケツ塗りができないと思ったら。そういうことか。待って。わお。時間がない。終わっちゃった。唐突に終わりを迎えてしまった。ノーマルドラえもん。イエス。イエス。イエス。よし。カモン。カモン。はい。マイドラえもん。I'm My picture。かわいい。かわいい。ちょっと、ショタの印象。そっか、ドラえもん、体間違えたかもね。まあ、あるかね、アンドロイドですからね。飛んでた。
アトム。アトム。なんかあれですね、どら焼きの、惑星に向かってるみたいな。ありそう、ありそう合ってる合ってるありどそう。ら焼きプラネット。いいよ。いいよ。ナイス、ナイス。ナイス。ナイス。かわいい。よしよしよし。いいよ、いいよ、いいよ。なんか鈴がニコニコしてる感じ。好きだな。オッケーオッケー。次次ネクスト。パイナップルさん。パイナップル。パイナップルさんドラえもん。おうまい。待って、韓国。おー、なんて書いてるんだろう。ピカチュウ。韓国語ピカチュウ。おー、かわいいかわいいかわいい。あ、それは全然わかりませんでした。上のところ、何足か。うまい。うまく乗ってる。ナイス、ナイス。待って。パイナップルさんこれなんて書いてあるの？ドラえもん？ドラえもんって書いてあるの？上のハングル。なんて書いてあるんだろう？韓国語。ピカチュウ。この顔好きだな。下誰だっけ？下。江戸川さん。それは、バキハンマーの天才、おろし、ドッポおろしです。ああ、なるほどね。バキ。バキ。格闘漫画かな？そうね。やたら知らとないの？ムキムキしてるやつ。かわいい。かわいい。ここまでかわいい。下が頑張ったね、江戸川さん。時間がないでしたね。いやいや、十分だよ。作品としては。いいね、ギャップ萌えってやつかな、これ。ね、かわいい。かわいい。ナイスだよ、ナイス。ナイス、ベリーナイス。イラストレーション。面白い。じゃあ次、江戸川さんね。江戸川さんズ。ドラえもん。あ、うまい。おー、うまい。おー、ナイス、ナイス。おー、なんとなくうまい。おうまいね。ユノスさん。ユノスさんうまいんだけど。ナイスドラウィング、カウスさん。ナイス、ナイス。ナイス。なんかこういう道具あったような気がする。なんか、くっつくやつ。Yeah, for some reason, every time I tried to fill in the body with blue, it filled the entire screen with blue. You have to connect the lines. It's very a pain in the ass, but there is not another way. Yeah. But it looks great. So nice job, man. ナイスジョブ。Good job. ナイスだよ、ナイスだよ。いいな、これ。安定感もある。バランスがパーフェクトだよ。いいバランスですね。いいバランスだね。ちょっと鈴の位置が気になるけど。ポケットどこ行ったカオスさん、ポケット。これがポケットなのかな？ポケット。あ、ナイス。
ネクストユノスさんね。ユノスさん。誰だろうおお、うまいうまい。かわいい。おいえ。おいいえ。あ、おいえ。おお、うまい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 。おいえ。おいえ。おお、うまいうまいうまいいね、いいね。これは今い。いまで、いね、あ、いいね。いいじゃない。いいじゃない。いいね、いいね。おかわいい、パかわいい。ーフェクト、パーフェクト。ナイスジョブ。ナイスジョブ。おいえ。パーフェクト、パーフェクト、パーフェクト、素晴らしい。素晴らしい。ちょっとさっきの馬を引きずってて。馬の足。ホースドラモン。馬の足を引きずってて、ちょっと。馬の足に見えてきてしまって。いや、でもいいよ、これ。いいよ。ナイス、ナイいいよ、いいよ。おいえ。ス。おいえ。ナイスドラゴン。ナイス、ナイス、ベリーナイス、ベリーナイス。よし、ネクスト。カオスさん、ドラえもん。おお、おー。イエス。なんとなくナイスラグイング。ポケットなんか、同じ発想。なんか、トカゲが思い出したね。うまい。おお、カンタうロだ。まい。うまい、うまい。ナイス。うまい、うまい。うナイス。まい。天すごい。才、天才発想が次ですすごい。ね。発想がすごいいい。ナレーションがあるですからね。 No! ナイス。ナイスラグイング、カウスさん。カオスさん。カオスさん、ナイス、ナイス。カオスさん、ナイス。ミニ。すごい。上お前手。ね、キトリさん。さすがパイにかなわナップルさないですんの書いたね。やつも。かわいい。ねキュート。ねキュートミニドラえもん。かぶってる。さっきピカチュウ出てたよね。出ましたね。私が書きましたね。私も書こうと思ってたんだよ。あ、本当ですか？そう、書くところがもうなくて、どうしようかなって思って。みんな出したがるんだね、ポケットから。No, no. ナイス。ネズミがいることによって。ナイスアイディア。ナイスカムタロ。カオスさんのこの顔が引き立つね。うん。いいですね。ちょっと気になるんだけど、カムタロなのですか？エビチョさんなのですか？エビチョちゃん。何？エビチョではないですね。カムタロですね。ハム太郎？ハム太郎？エビチョですか？オルズバンエビチョですか？どれ？あ、ネズミ？そうマウスそうです。まず普通のノーマル。いやいやいや、それはカムタロでしょ、それ。違う、ハム太郎はエビチョさん。ハム太郎は難しいよ。ハム太郎はねそれとも、白と茶色だから違うよ、これは。ならエビチョしたんですね。オルズバンエビチョ。普通のネズミ。いいよ、これでも好きだよ、これ。いいですね。いいね、これ後で全部ディスコードに貼られるから。ネクストラストいけますか？私はいけます。他の方どうですかね。なんか深夜の方とかもいるから、そうパイナップル寝たい方は。さラストな If んだ you けど。 want to sleep なんだ Please go to bed. Go to bed. Go to bed. ネクストメナポさん、are you okay? カオスさんはどうなの？いえ。I can do one more だそうです。あ大丈夫だそうです。 Thank you very much. カオスさんは？カオスさん。 Yeah, I'm good to keep going.
グッド OK? ?OK? イエス。 OK。次はどうしますか？ねえ、みんなトトロ知ってる？ああ、わかりますわかりまお、す。トトロ、もちろんトトもちろん。ロ。私わかんない。でも大体はまあわかる。化け物が出来上がる。ちょっと、わかるかな？ Do you know トトロ？トトロ。隣のトトロ、トトロ。なんだっけ？ from スタジオジブリ。あ、わかる。My 一 name 番 by 大事、一番大事なところが、またそのちょっとキモいな笑顔ですね。そうちょっと不気味。あれ、そうか。パイナップルさんはご存知だそうでイす。エス、カオスさん、Do you know トトロ？ My name by I'm looking it up right now. 探している途中です。探している。ジブリ、Do you know ジブリ？ Yeah, I've got a picture of it on my phone here. It's some kind of tanuki. Yeah, mas. So, yeah, it's like that. Maybe. Say yes, it's something like that. Right image. なんとなく分かったそうです。あ、本当？本当？大丈夫かな？本当です。まあね。もうちょっと簡単なジブリにした方がいいかな。でもトトロ以外に簡単なジブリってありますかね？マクロクロスケ。それちょっと3つに分けて書くの難しくないですか？多分やるならトトロが一番やりやすいと思います。トトロがいいですか？じゃあトトロね、トトロね。レッツゴートトロ。よし、イエス。トトロね。イエス。3、2、1、スタート。まだだ。フライング。隣のトトロ、トトロ。どう？トトロの耳がわかんないんだよね。キノコみたいな耳ですね。多分ね。本当に？昔から住んでる隣のどんな感じだったかな？隣のトトロトトロトトロ。皆さん頑張ろうね。間違ったらどこから、宮崎先生が出てくるから殴ります。てめえらなぜがよくねかよく、こんなことと書いてたのか。ごめんなさいトトロじゃない。あ、違うわ。トトロの顔って何？ちょっと不思議な顔ですね。時間があるからやり直そう。なんか違うんだよね。
でもあれだね、トトロ3匹いるからさ、どのトトロ描くかだね、そうですね。今更ながら。でもあれも一応名前ついてましたよね、確か。中トトロとか小トトロみたいな。中トロ。お寿司になっちゃった。中トロ、小トロ。隣のトトロ、トトロ。トトロ、トトロ。森の中に昔から住んでるかな。隣のトトロ、トトロ。トトロ、トトロ。これはやりすぎたな。これはやりすぎたな、確実に。宮崎先生が怒られちゃうよ。怒られちゃう。宮崎先生、許して。私頑張ってるの。時間がない。次書いてくれる人に期待を込めよう。願いを。届け私の思い。隣のトットロ、トットロ。何これ。まあまあ、フォルムはピカチュウと大体一緒だもんね。まあ、確かにちょっと似てはいるかも。足思いつかない。足が思い出せないけど、まあまあどうにかなるでしょう。I'm sorry, y'all. My tablet just dropped the game. Don't worry, man. It's not a serious game. タブレットが、死んだ。死んだ。ああ。カオスさんのタブレット大？まあちょっとだけね、もう一度再開します。多分。はい。はい、こっち向きじゃなかったっけ？いくつだったかは覚えてないよ、私も。逆だったかもな。こっちだったかな。よし、頑張ろう。え何何の音？何の音？再起動した音？さあ、多分ね。多分ね。そうです、完璧な色はね。トトロトトロ
ちょっと待ってよ。あ、忘れた大事なところ。大事なところ忘れたって言ってる。私も。待って。あとなぜなんでもうまだいける、大丈夫まだいける、まだいける。大丈夫です。ふうは危なかっあ、よし、オッケー。あ、た。どういうことわあ。何もない。何もない。何もない。あれ落ちたあれちょっと待って。落ちたかも。ユナスさん。大丈夫だ。戻ったはい戻った。生きてる。よかった。何もない。何もないしょうがない。何もないときはもう。何もない時が何もない何もない。です。もうダメだ。ちょっと何を書いてたのか。シリウスにやろうよ。Of course serious. シリアス。使われてる色がおかしいんだよな。Me too. バト。使われている色がおかしいんだけど、何もない。これは一体どういうことなのか。想像力は働かせるんだ。トトロって尻尾あったよね。あ、そうか、尻尾もあるんですっけ。ちっちゃい、なんかあったような気がする。しょうがない。こんな時はもう、しょうがない。こうするしかなかったんだ。うーんと。そうだな。
わまだいける、まだいける。はおー、あ、オッケー。ナイス。時間が終わってしまった。終わってしまった。うんあー、難しかったぞ。難しかったよ、これ。ピカチュウより難しかった、やっぱり。トトロだもん。ベリーディフカルト。おーの。おーの、これ、ちょっとモンスター。クリエイト・オブ・モンスター。しょうがない、しょうがない。もう覚悟を決めて見るしかない。Let's see. よし。どれどれマイネーバーズトトロ。見ましょう。見ましょう。おー、かわいい。トトロ。ナイス。うんな、何キュート、ナイスね。ナイス。埋まったんだけど、土の中に埋まっちゃった。ちょっと、あのようなポケモンがいなかったっけ？いたっていうだ。かわいい。ナイス。 And that's just embarrassing. クラブがいる。Yeah. Pretty well, man. Nice drawing. Don't worry. Yes, Don't worry, nice don't worry. drawing. Nice Nice. drawing. Good job, good job. かわいい。かわいい。かわいい。土のさす上が。と下と。こんな顔しか描けなかったトトロ。かわいい。いやでもこんな顔じゃなかった気がするんだけど。でもデフォルメ化したらだいたいこんな感じだと思います。本当そんな感じ。ナイスナイス。よかった。 Yes. よかったよ。ナイス。このカニもいい味出してるね。ナイスクラブ。掘ってるけど。ネクストパイナップルサンズネイバーズトトロ。ああ、トトロ。かわいい。ナイスナイス。トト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 。かわいい。わあ。宮崎先生。宮崎先生、これはいいでしょ。これはいいでしょ。いいよ、これ。ナイスだよ。ベリーグッドだよ。かわいいですね。下ちょっと物騒だけど。殺意あふれる監督。似顔絵すごいな。うますぎる。うますぎ漢字も上手。ね。パイナップルさんナイスでトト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 。ととととと。名札つけてる。どんぐり持ってる。かわいい。かわいい。かわいい。上と下のギャップだよ。ナイス。またギャップ萌えが。ナイス。はい。
ネクスト、ユノスさん、あ、江戸川が、江戸川。江戸川がネバーズトトロ。あ、そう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 、こんな感じ、こんな感じ。すごいかわいい。このパイナップルが。ちょっと。おい、ちょっと、これ。妖怪、あ、妖怪っぽいですね。顔なしジブリとディズニーのコラボレーション。ナイス。手はあとだね。芸術ですね。いいね、これ。いいよ、これ。この T シャツ売れるよ。怒られるけど。そうね。ちょっと危ない。危ない。ナイス。ほら、面白い。よし。ネクスト、ユノスさんズネバーズトトロ。おお、かっこいい。サーモンベイビー、アメリカ。おー、ナイス。イエス。おー、キュート。ナイス。レタイ感が出るですね。ミラーボナイール。ス。ナイス。ナイスドラゴン。ああ、これね、これのことか。使われていない色。謎の色があるって言ってたの。ユノスさん。あれ違うか。これじゃないか。ユノスさんすごいですね。すごいね。会計までかけたんだ。それはプロにしかできないです。模様が2つあるのが面白いな。いや、ナイス。本当に最初のトトロとしては本当にナイスだよ。ラスト、カオスさんズネバーズトトロね。どうかな。あ、そうだ。わかる。かわいい。ナイスドラゴン。おかっこいい。おお。天才すぎるですね、これは。ユノスさん。ナイスドラゴン。ナイスだよ。ベリーキュート。また強いのができてしまった。またマッチョなモンスターがまた一匹生まれてしまった。カメハメハ。何の色だろうって思っていや最高ですね。なるほどね。最強です。いやなくてそう線のところまでなくて何もなくてないように映ってたんですね。
あ、そうそう、線をこうやって書かないとね、次の人に伝わらないんだよ、これ。あ、書いたつもりになってた。映ってなかったんだ。多分そうなんだね。でも、繋がったから。そうですね。二人ともがプロすぎるですから。面白い。ナイス。ナイストトロ、ナイストトグレートピクチャー。ロ。グレートピクチャー。カオスさんのトトロの顔の真顔の感じもいいね、これ。そう表情が。そう。ナイスフェイス。ナイスフェイスからの面白い。強い、絶対強いよ、こいつ。ストロンゲストトトロ。フィジカルベリーストロングトトロ。面白い。はい。ということで、はい。これ、ラストで楽し。したかった。はい。パチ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 。エブリワンパチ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 。ありがとう、ありがとう。Thank you so much. はい。すごく楽しいでした。また遊びましょう。会おう、ぜひ喜んで。ぜひね。とりあえずディスコードはこれで終わりにしましょうね。はい。バイバイ。ありがとうございました。はい、See バイ you. バイバイ。バイバイ。パイナップルさん、Thank you very much. Good Yep, night. thanks for having me. あ、Thank you very much. カオスにも、ナイスドラウィングカオス、バイバイ。にゃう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 。よいしょ。はあ。はい、ということで。パン。パン。来たらもう見たわ。昭和さん来ていただきありがとうございました。ぜひね、ちょっとアーカイブ見直してみてください。とんでもないことになっておりますので、ご評価ありがとうございます。キラキラさせていただきます。キラキラ、キラキラ。はい。ということで皆さん、ちょっと待ってね。元に戻るわ。いや面白かった。ちょっと待って、毛玉が。楽しかった。こちらこそ楽しかった。ありがとうございます、皆様。またぜひたくさん一緒に遊びましょうね。それでは、Thank you for coming to this streaming and please come visit us again. See you next week. おつしぽつしぽつしぽめ。おつしぽつしぽつしぽめ。もふもふ。雨宿り雨宿り。はい。それでは、またね。バイバイ。バイバイ。